すごいな今日これ。これ風なくてこれやばくない？うねり取れるのかな。さっちゃん生きてた？生きてます。ちょっと俺も気持ち悪い。今日は新年なんで、お年玉企画、おいや、プレゼント企画、ポツンと橋本マオでもやっていこうかなと思ってます。まあ今日平場とジグなんで、はいはい、まあ僕が一匹釣ったら出しましょう。まず一つ、まずはい、まあタイでもいいし、青物でもいいし、あ、いいですね、サワラでもいいし、ライズジャパン、ライズジャパン、ライズ製品ね、ライズ製品、僕のちょっとオリジナルっていうか、チョイス、あ、おすすめチョイスのライズセットかなんかにしようかな。まあジグなのかタイラバなのか、僕と宮本で合わせて3枚、3匹釣ったらもう1セット出しましょう。2名様目と2名様目で、最後は全員あんだから、いや僕とカリオさん、いやカリオさんも入ってますからね。あ、俺もまあ、はい、おいおいね、はい、で宮本、きょうちゃん、きょうちゃん、さっちゃんで、今日一緒に来てるしんごくん、しんごくん、はいはい、じゃあ6名全員安打でもう1セット、もう1セット、どうですか。いいですね。なんだ気持ち悪いとか言ってただ今日も朝日は爽やかですね。いいですね、いいですね、ライズですね、ライズですね新しいな、ライズですね、はい、今年は流行らせてきますライズですね、ライズですねうわー、めちゃめちゃライズですね当たらんすね。当たらんね、はい、当たらん、当たらんばい、全く当たらん、はい、やばい、お前もやってんの、マジ。もうすべて1回回収で全走しゃくりでいきますよ。死んで、はい、まあね、5、60メートルですから、たった得意のやつでも釣りたいね。おお、どうした、 OK、 これできた、これで、これできた、これやで、これやで、おーおー、ん、 C だ、 C めっちゃついてきた、めっちゃついてきたよ、いっぱいいた。ああ、これ同感です、同感です。この真冬にシイラかよ、お前。暑く感じちゃったもんね。季節戻っちゃうよ。でもなんかシイラの色も冬だったね。夏の色じゃなかったね。あいつらも寒いんだろうね。はい、タイ狙いきましょうか。OK、タイ。あ、修二君の船はタイラバ船だから。そうですからね。キョウちゃんはタイラバやってるの珍しい。そうですよ、珍しいですよ。お前忘年会プロと当たってたよね、タイラバの。タイラバのプロと当たったの。あ、なんか当たりましたね。マジ？カリオさん、そろそろセッティングした方がいいんじゃないですか。もう？これ一枚やっぱこうサムネを確保しないと。いや本当に。ちょっと、もう、ちょっと、うっかり俺が釣っちゃったらまずいでしょ。サムネでしょ。俺がサムネってまずいでしょ。え、誰？新春。新春誰？誰このおじさん？ってなるでしょ。うん、結構衝撃です。衝撃だよ。お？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 きょうちゃん！きょうちゃん！いいよいいよ。いいよいいよ、釣れない釣れない。釣れないでよ。貴重な一匹なんだから、まず。いいよいいよ、行かせて行かせて、はいですねどうですか、タイラバ楽勝ですか。タイラバ楽しいよね。やっぱシュージ君はタイなんだよ。タイラバ戦だぞ。オランツ、オランツ大きい。いや、わかんないっす。そっか、タイラバ何回目だっけ。でかくない？いいじゃん。いやうわ、ちょっとちょっと、キボちゃん、キボちゃん、それ、なだってるね。目覚めた、なだってるよ、いきなり。いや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 、マジ？めっちゃいいタイじゃん。やったー、やば、いいじ
ゃん。やったね、これは。いやあ、TG。ワンツーファイブです。TG ワンツー。針は LL で、大針です。大針で、でかいタイプがやってきます。はい。タイかな、ちっちゃいタイかな。超チキンドラッグにしておりますね。チキンドラッグ採用してるんですね。お前言ったな。いやもう一回言って。チキンドラッグ採用されてる。なるほど、なるほど。何笑ってんだよ。何笑ってんだよ。タイですから。今船長が笑いましたよ。タイでしょこれ、はい、これタイ、これタイだよね。僕新年一発目のタイですよ。かな、ね、そうでしょ、そうでしょ、20出ました。20です。20出ました。いえいえ、これはちょっと。はい、食べろ。まさかこの大針に食ってくると大針。ちょっとこれじゃあですね、出せないですね。あれ1枚にならないですか。一応あのキープ、キープ。写真撮ってくればよかった。そろそろ俺も参戦しようかな。20も出たということでね、無事にね。20出したもんな。そろそろさっちゃん起こしてこよう。もう大丈夫だよ。もう出せたの帰れば。いや、何何何、とりあえずこれでやってて。ええ、来た、来てる来てる来てる。ちょマジすぐ来ちゃったじゃん。何それ。はい、さっちゃん起きてすぐ来ました。どう、ちょっと声張って、全然聞こえないから。全然。もうどうした、どうした、いきなり、どうした、いきなり。なんで魚ですね。だって今日面白いね。声ちっせ。ちょっと、サンちゃんやったー。急に声張ってきた。どうすか、今年は。いや、こっちは。いやそうですか。私、本当は面白いんですよ。やってます。いや、いつもこうなんです。あったよ。こっち向いてー。あったよ。あったよ。あったよ。ケース来た。67。いいじゃん。67。おお。おお、きょうちゃん2枚目重たい。やりますね。そういうことですね。ねえ、赤くんだね。おナイス。いいっすね。そうそう、一発お願いしますよ。そうっすね。20っすからね。今のところ俺、ちょっと、乾杯する？乾杯する？これで乾杯する？乾杯する？開けましておめでとう。おめでとう。おとそなのそれ。よっしゃ。何？ピアちゃん、クソさんはどんなあだ名だと思う？え？クソさん。クソさん？え、大ごと声出てき。惜しい。惜しいんだ。大ごとに。惜しい。よーし、ちょっと一発取ろうぜ。お！あ、来てる。おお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 お
どの辺で来ました？中層重量ありそうですね。でもそんな走らんすね。でかそうじゃない？あ、何これでかくない？でかっ。もうサメだ。中層でサメ。あ、スレだから高いはずです。皿重いわ。マリオも、いや、これ重いっすよ。ナイス。お疲れ様です。でかでかでかっ。これ何ザメ？青ザメ。うっとっ。怖っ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 10キロぐらいあるね。10キロありますね。80キロなんですよ。80キロサメ。いや、でもこれはちょっと釣りごたえあるよ。こんだけでかければ。初めて見た青ザメだ。青よ。やったね。うわーすごい。いや、今度いい。いやー、かっこいいよね。よっしゃ。うわうわうわ、はやっ。うわすげえ。怖っ。はえー。何が？はい。なかなか見ないよね、あれ。ね、持った感じ15、6キロありましたよ。いや、だって太かったもんね。僕は今年1年間行った遊漁船を数えてみたんです。今日でも最後だから。ああ、トータル何兆個でした？トータル110でした。100超えたんだ。はい、110。今日で110兆個。平場が71回目です。勝率はどれぐらい？勝率はですね、50何勝18敗ぐらいですね。 18回坊主あります。あ、1位はまあ、大ごと2期。大ごと2期14回14回。大ごと2期が14回。やっぱり、第2位が8件かな、で8回。ああ、同率2位が広島の吉丸。マジで8回で、まさかの第3位7回、第5ダイヤモンド。嘘。第3位です。今日で第3位に入りました。あ、今日でだ。はい、7回目です。なるほど。今年7回目。そんな来ましたっけ？7回目だよ。結構来てんだなと思って。なんかしっくり来ねえな。しっくり来る？来ないよね。しっくり来ずに12時半でございます。マジ？今？ 12 時過ぎてます。マジっすか？やば。マジです。サムネが20になります。ちょっと勘弁してください。新年のサムネは20です。いやいや、もうそしたらボツにしてください。いやいや、あの、出ます。今日はシーラビンです。2匹目。どうじゃ。あ、もっと。あ、まだまだ当たった。ふっと。おお、ふっと。はい。中層で浮いてたってこと？ど中層っす。ちょっとカメラカメラ。ど中層で来ました。お久しぶりです。なんで振ったかも分かんないです。本気は分からない。全然再現性ないです。なんかここ、あそこ、あそこじゃないですか。何何？爆発したポイントじゃないですか。爆発ポイント、はい。シューズさんが最後まで撮っておいてくれたと。おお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 、頑張って。やばいやばい、ヒラだヒラ。さあ、こっからお祭りかな。生きる目が覚めた。ヒラと中層の反応が。マジっすか。アナウンスしたら聞こえました。いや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 。お、見えた見えた。軽いの。
おーい、おー、ナイスーナイスー、うーい、やったっすねー。よし、ナイスー、超ナイスです。おー、ナイスー、おめでとうございます。おー、すごい。これ、あとカリオさんが釣れば全員あんだじゃない。2丸釣れましたんで、でさっきの宮本も3丸だったんで、さっちゃんが6丸、京ちゃんが7丸、7丸でしょ。そうですね、カリオさんがちゃんとしたの1匹あれば一応全員安打。あ、なりますか。なります、頑張りましょう。予定通りですね。予定通りですね。今九州中の釣り人の中で坊主はカリオさんだけです。そこから3人 OK。そんなに何回もやんなくていい。あれ、あれ、オッケー、あっちゃん、さっちゃん、さっちゃん、さっちゃんついてるけど、なんだ、こやずか。いいよ、いいよ、いいよ、こやず、こやずか、こやず、ナイス、ナイス、やった、ナイス、ナイス、やった、よーりー、ナイスー。あのやつも続かんかっていう感じだよね。そこから15。おお、嫌だ、嫌だ。下から30。はい、はい、どうした。また下から30。下から30、はい、下またか。のこみ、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 浮いと、はい、マジでどういうこと。ペナゴシ、ゼブラクロール。いやさっき再現性ないっつった。再現したね。再現性ありました。ちょっとこれラストでいきましょう。ラスト、まだあるよ。ありますね、これあるね。あります、あります。完全にあるね。これラスト流しじゃなくなるね。釣れちゃうから。そうですね、うん、あるよ、あるよ。ありますね。これ縦に行くことによってカリオさんに絡むっていうオチだよね、これ。あるよ、あるよ。お、あった。おお、カリオさん、あった。カリオさん、全員だ。いや、これ何、タイだよ、タイだよ。タイでしょ。タイっぽい、タイっぽい。ゆっくりですよ。ゆっくりいいですよ。カリオニキ。あ、ちょっと待ってよ。嘘でしょ。カリオさん。俺が待った。うん、今グッてきた。俺がバラします。あるよ、まだ。カリオさん、まだあるよ。まだあるよ。カリオさん、あるよ。最後あるよ。もう一回。知ってる。完全にもらったと思ったけど。来るよ、言った瞬間でしたもんね。瞬間だったよね。そして絡むかな、絡むかなと思いながらしゃくったら多分それでバレちゃう。カリオさん、あるよ。上がりますか。終わっちゃいましたね。なぜか終わってしまいましたね。あると思ったんですけどね、完全に。完全になかったですね。ただのなしですね。お疲れ様でした。お疲れ様でした。まあ、ちょっとこんな2023年の始まりですが、でも、うん、ね、あの宮本対2枚、2枚ね。さっちゃんも67センチ、きょうちゃんが70、僕20、はい、釣れましたから。めでたい回です。で、まあ、2人で3枚釣れました。確かに、そうです。あ、確かに、僕もね、3枚いったね。あの、保留にはしてましたけど、はい、まあ、一応ちょっと保留じゃなくてベッドの方で、はい、してもらって。となるともうこれで2枚、2つですね。全員あんだ。はい、まあ、カリオさん最後あるよって言って、はい、カリオさんちょっと坊主の手にしてたけど、はい、実は連呼台釣ったんだよね。まあ、連呼ですけどね。いい連呼だったよ。いい連呼でしたね。あれは、はい、あの、マオ君の20より大きい連呼だったと思いますね。そうだね、ええ、
ていうことで、まあ全員あったね。OK ということで、ドラマはちょっとね起きなかったですけど、まあ全員あんだっていうことで、3セット、はい、あの僕が見繕ってですね、ライズジャパンセットをね、なるほどなるほど、抽選で3名様、じゃあこれをコメントしていただいた中から抽選でっていうことですかね。まあ、はっきり言って僕はあの抽選って言いながら選びますから、うん、僕そういう人ですから、うん、そうなんですか、あの公平とかないですから、ね、俺結構すぐひいきしちゃうということで、あのコメントの内容結構重要してます、ね、ああなるほど、はい、あのとりあえず欲しいとかね、うん、くれとかね、あそういうのじゃない、そのやっぱりね厚さを見たいです、ね、あそのコメントの厚さをですね、はい、じゃあそこから吟味してそうですね、はい、お願いします、はい、もうなんかもう気に入ってもらえるようなセットにしますステッカーとかもつけてね、あらららら、はい、素晴らしい、あとオリジナルユニットもつけますから僕が作って、タイラバの、はい、あらら素晴らしいですね、釣れるやつね、釣れるやつね、まあ、今日釣れなかったけどそれで実施、はい、なのでえいそんな感じでやっていきましょう、はい、今年もよろしくお願いします、よろしくお願いします、はい、本日10月31日大晦日、先日ですね、第5ダイアン丸の修士君とこで釣り納めができなかったので来ちゃいましたね、今年最後七里まで行きました、115m、 ライアン立ち上がっていいボックスですね、俺は作ってくれありがとうございます、ボックス